軽んじますかね。かの者に力を。かの者に力を。
ダークプリンセス様。どうやら儀式のもう時間。アルハザードフ。仕方ない。面白い。さあ、お前ら何のことだ。やはりしかし何。そうとも許せん。返り討ち小僧。俺を甘く思いやがの成果の見せ灼熱の炎で全てを飲み込め。電気俺が
ラーナが儀式へ向かっでもそれはジェシかの者に力を。軽んじましたな。しまった。まだ学ぶべきことは